仲間たちと別れワルハラ級を目指すセイントたち。不気味な森を通りかかったセイヤはマリンのコスモを感じ取る。マリンを探して森をさまようセイヤの前に現れたのはアスガルド一の頭脳と謳われたゴッドウォーリアデルタ星メグレスのアルベリッヒだった。アルベリッヒ、マリンさんをどこにやった？マリン、さっき俺が片付けた女のことか。なんだって？あれを見ろ、セイヤ。マリンさん、アルベリッヒ、貴様！我々のことを嗅ぎ回っていたようだが、無駄だったな。あの紫水晶は人間の精気を吸い取る魔力を持っているのだ。マリンがいつまで耐えられるか、それが見ものだな。マリンさん、必ず助け出すからね。しばらくの辛抱だよ。行くぞ、アルベリッヒ！一つ教えておいてやろう。俺が死んだらマリンは死ぬまであそこから出られないぞ。な、何？マリンを助けたかったら俺にひざまずき従うことを誓え。お前が持っているトールのオーディンサファイアを渡すのだ。今こそ燃え上がれ、俺のコスモよ。愚か者め、生きて帰れると思うなよ。はいと。さあ早くしろ。マリンが大ことになっても構わないのか。おのれ、マリンさん、ローリングス個体が姿もなったよ。マリン、舌など噛み切ろうとしても無駄なことだ。その中では自分の意志で死ぬことも、精気を全部吸い取られるまでな。マリンさん、ペガサス、アメジスト、セイヤ、死んでて。私に構うんじゃないよ。己、俺にはできない。マリンさん、本音を応援することない。マリンさん、ネイチャーユニティ、大自然の精霊たちよ、奴を生贄として捧げる。好きにするがいい。だが俺はアテナのセイントだ。沙織さんを守って地上に迫った危機を回避しなければ。そろそろとどめを刺してやる。紫水晶の中は地獄の閲楽を味わうがいい。セイヤ、この俺のオーディンサファイアが欲しい。だがそんな体では俺を倒すことなど夢のまた夢だな。そうかな、セイントは不可能な夢を実現してこそセイントなんだぜ。英語ウィナー、俺のコスモの方が少し上だったようだな。ちょっと手加減しすぎたかな。さあ、いい加減に観念してオーディンサファイアを渡せ。マリンが死んでもいいのか。俺はアテナを守るセイントだ。マリンさん、マリンさんなら分かってくれるよね。ほう、アテナのセイントは味方を見殺しにするのか。黙れ。お前こそ命が惜しかったらマリンさんをあそこから出せ。ふん、己の愚かさを呪うんだな。お前が素直に従わないから見てみろ、マリンが精気を吸い取られ始めたぞ。マリンさん、アメジストシールド、アルベリッヒ。セイヤ、そこで精気をたっぷり吸い取られて骸骨になるがいい。ヒルダ様はニーベルンゲンリングをはめられたことで
世界を支配するだけの最高の力を得た。だがオーディン・サファイアを7つ集めれば邪悪と化したヒルダ様さえ抹殺できる。バルムングの剣を手に入れられるのだ。バルムングの剣の力でこのアルベレッヒ様が世界に君臨するのだ。マリンさん、セイヤ、キグナスの氷河か。ようこそセイントの墓場に。俺が死んだらあの二人はドクロになるまであの紫水晶の中から永久に出られないのだが。なんだと。俺の力によってしか二人をあそこから出すことはできない。ヒョウガ、君はどう出る？男の勝負に言葉は不要。愚か者め、生きて帰れると思うなよ。はいと。お前はどうしたら聖夜たちはあの中で死んでしまうというのか。この俺にハーゲンのオーディン・サファイアを差し出して祝獣を誓うなら出してやってもいい。バカなことを言うな。いいな、お前はこれを殺そうとしているんだぞ。仲間を殺しにするのならかかってこい、ヒョウガ。アリツオ、お前なら俺を殺すのか。その怯えたコスモだ。やつにオーディン・サファイアを手に入れなければ俺たちに与えられた時間は容赦なく過ぎた。サオリ様の苦しみますます激しくなっていく。どうなっても構わんのか。やはり戦うよ。ダイヤモンドダスト。盛り付け。ヒョウガ、お前の剣にためらいが見られるぞ。ダイヤモンドダスト。このヒョウガのパワー。ウィナークールに徹して敵を撃つ。まだクールに徹しきれんと。氷河よ、我がアルベレヒ家に代々伝わる脅威の技でお前を葬ってやる。ネイチャーユニティ。なんだこれは。バカな。キグナスのセイント、ヒョウガよ、よく立ち上がった。だがこれで終わりだ。アメジストシールド。シリュウ。ヒョウガ、あとは俺に任せろ。お前がシリュウか。五老法の老師の弟子の。どうしてそれを。私の六代前の先祖アルベリッヒ十三世の回顧録によれば、お前の師である老師とアルベリッヒ十三世がその昔相対したことがあるのだ。そういえば老師はそのようなこと。その時は惜しくも敗れたというが、今日はこの俺が勝利を収めてやる。それはどうかな。
この紫龍、全力でお前を倒す。愚か者め、生きて帰れると思うなよ。はいと。お前のオーディンサファイアを持っているはずだ。それを渡してもらおう。フェンリルのオーディンサファイアを持っている。だがこれはヒルダを救う、アテナを守るために大切なものだ。断じてお前に渡すわけにはいかない。ロザン勇士長、オーディンサファイア、ロザン勝利を得ました。アルベリヒ様、ロザン、ロザン、ハーゲン、フェンリル、そして私、これで私に4つ手に入れることができるわけだ。大自然の精霊たちよ、シリルをたっぷりと可愛がってやるがいい。なんという技だ。まるで人間体がアルベリヒの味方をしているようだ。ロシが言っておられた、大自然の木と一体になれば何者も恐れに足らずと。ネイチャーユニティ、大自然の精霊たちよ、奴を生贄として捧げる。好きにするがいい。俺の野望を阻むことは誰にもできないのだ。オーディエンサファイアを出すのだ。楽にしてやるぞ。誰好きのことお前などに。俺の体が迅速に動きさえすれば。心配するな、ヒョウラ。俺は必ず勝ってみせる。ウィナー、この最強の剣と盾の前に敵はない。修行を一からやり直さねば。アルベリヒ、ヒルダは何者かに操られているのだ。何かと思えば、そんなことは百も承知よ。何？バルムングの剣を手に入れ、ヒルダに代わってこのアルベリッヒ様が地上を支配するのだ。本来命を懸けても守らなければならないヒルダを倒そうなどと、お前などにバルムングの剣を渡してたまるか。自らクロスを脱ぎ捨てるとは、潔く敗北を認めたようだな。ひと思いに聖夜の墓標の隣で眠れ、アメジストシールド。アルベリッシ、破れたい。何？ネイチャーユニティとアメジストシールド、二つの技は同時には打てまい。わざと盾を外せばお前はアメジストシールドを打ってくる。その一瞬に俺は全てをかけたんだ。くそ、この俺を測ると。アルベリヒは、聖夜、マリさん、マリさん、一緒に行こう。マリさんを置いていくわけにはいかないよ。聖夜、いつまで子供のようなこと言ってるんだよ。さあ早くお行き。マリーさん、分かったよ。ヒョウガ、シリュウがアルベリッヒを倒してくれた。オーディン・サファイアもこれで4つになった。シリュウが、それでシリュウは、後から必ず追いつくから先に行けと。シリュウ、手分けしてゴッドウォーリアたちと戦いながら
ヒルダの元へ向かうセイヤたち。いち早くヒルダのいるワルハラ宮へたどり着いたシュンだったが、そこにはアルデバランを倒し日本でサオリを狙ったゴッドウォーリア、ゼータ星ミザールのシドが待ち構えていた。よくぞここまでたどり着いたな。褒めてやろう、アンドロメダ。だがこのシドの剣は日本において身に染みたはず。引き返すなら今のうちだ。あいにくだけど、僕が引き返すときはあなたたちを倒した後だ。うん、そんな減らず口が叩けるのも今のうちだ。どうしてもというなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。はいと。ギリシャ神話において王女アンドロメダはポセイドンの生贄になろうとしたが、さしずめお前は我が神オーディーンの生贄になるこの白の剣によってな。時間はないんだ。一刻も早く沙織さんを助けなきゃ。僕は必ずシドのオーディーンサファイアを手に入れてみせる。強い。でも逃げを倒したのは一気兄さんなんだ。今度は僕一人で戦ってみせる。僕の剣の動きが鈍い。ミネとの戦いの影響か。それにしてはそうはいかん。ここだ。パーフェクト。ウィナー。僕の力だけではここまで来れなかった。本当の力を出してしまった。おかしい。日本で戦った時とまるで違う。僕のチェーンが全く指導を捉えられない。アンドロメダ、まだ気づかないのか。これは陶器？そうだ、俺の発する陶器のコスモがこの部屋全体を覆い、お前のコスモをもはるかにしのごうとしている。だからお前の繰り出すチェーンも本来の威力を失い始めているのだ。あ、僕のチェーンに霜のようなものが。これがシドの陶器なのか。間もなくお前のチェーンは子供騙しの小道具となるだろう。俺のコスモが高まれば高まるにつれ陶器も限りなく高まる。ましてこの密室ともいえる部屋においてはなおさらにな。チェーンだけではない、お前自身も身動きが取れなくなる。僕のチェーンがまるで通じない。一体どうすれば。シュン、お前はそれぐらいのことでもう諦めるのか。あ、兄さん。自分の力を信じる限り不可能はない。コスモを燃やすんだ。俺も諦めん。ミーメが託してくれた夢を実現させるために。一体どうしようというのだ、アンドロメダ。できることなら僕は生身の剣は使いたくない。でも僕は兄さんやセイヤたちとの約束を守るためにもあなたを倒さなければならない。僕の本当の力で。どうしたことだ。部屋を覆う陶器がアンドロメダの起こした気流とともに外に吹き飛んでいく。これであなたと対等に戦える。どうしてもというなら仕方がない。行くよ。逃げるなら今のうちだぞ。
ファイト。受けろ、スト。僕の真の力。なるほど、これがネビラストリーム。だがこの程度では俺の髪の毛一本傷つけることはできぬ。ローディングディフェンスだ。ネビラ気流の渦が私の動きを封じている。そうネビラストリームはまだ激しさを増すというのか。そうだ、ネビラストリームは僕次第で限りなく激しさを増す。そして最後には気流が嵐となるのだ。あまりのアンドロメダ、この程度のストリームを一つで嫌いで勝ち誇るつもりか。あのストリームの中で動けるとは。ネビラストリーム、この最後の勝負になりそうだね。ウィナー、僕の力だけではここまで来れなかった。本当の力を出してしまった。気流が嵐に変化した。お許しください、ヒルダ様。我が祖国アスガルドに栄光あれ。兄さん、僕は一人でシドを倒したよ。これがシドのオーディン・サファイア。シュン、シャイナさん。私は大丈夫、話は後だ、早く行け。そうはいかん。シャイ、シャイナさん。シュン、シュン。これは一体